すいません、どうも今まで映ってなかったみたいですね。今ピザ焼いてます。どっから説明したらいいのかな。映ってなかったけど、まあ映ってないやつを使いましょうかね。これちょっと説明が難しい。で、ひょっとしたらなんとなくもう焦げてる感じがします。ちょっと見てみようかな。ちょっと見てみますね。おお。いや、まだかな。まだもうちょい良さそうな。まだもうちょい良さそうな感じ。もうちょい。もうちょい。あ、ちょっと見ます。今こんな感じです。今日ピザ2枚焼くんで、もしかしたら1枚目は失敗、撮影が失敗なんで1枚目のピザを映像は使わないかもですね。今ピザを焼いてて1枚目のピザ、そして、これが2枚目のピザなんですけど、1枚目のピザを焼くところうまくですね取れてなかったので、おそらくここから使う、みんなは見てるかもしれないですけど、2枚目のピザはうまく取れてることを願ってやっていきます。具だくさんピザソースというのをまず塗ります。別にこれいつもやってるわけじゃないんですよ。ほぼ初めてです。もうこのシチュエーションは初めてです。バーベキューの時にピザを焼くっていうのは何回かやってるんですけど、ウッドガスストーブを使ったりとかいう焚き火、この焚き火フライパン自分で作ったんですけど、焚き火フライパン、捨てるフライパンをですねもらって、この柄のところを自分で木の枝をつけただけですけど、この焚き火フライパンを使って、で、蓋にしてるのが餅を焼く、100均で売ってる餅を焼く網です。この上に本来、ここにあった網が、この網が上に乗って、その上で餅を焼くやつなんですけど、ちょうどぴったりフライパンの大きさにあったのでですね、ちょっと使ってます。今ちらっと見たらできてたんですけど、
どうしようかな、ちょっと。行ってみます。こんな感じで見えてるかな、焦げてないかな。あ、焦げてない。やった。絶対焦げとうと思えたら焦げてなかったです。うん、すごいいい感じ。絶対美味しいこれ。ほら、ちょっと食べてみますね。どうしよう。どうしようこれ。どうしようこれ。難しい。このままいくか。このままちょっと味見します。4等分するか。4等、家族4人なんで4等分します。うわー、むちゃくちゃいい匂いがする。ちょっと味見したいんですけど、火がもったいないんでですね、ちょっと先に作ります。ベーコンだ、ベーコン。慌てますね。ベーコン。すっかり暗くなってしまった。映ってるかな。映ってます。味見して終了なんですけど、火がもったいないんで、ちょっとしばらくお待ちください。なんか猫が鳴いてる感じですけど、うちの子が鳴いてます。下の子がですね、下の子、来月2歳になるんですよ。1月11日生まれです。で、上の子は来月小学校に上がります。すごい、なんか
どん節を取っていきますね。チーズをたっぷりのせて、フライパンに入れてった方がいいかも。火の加減もちょうどいい今ベスト。でもさっきの火が強かったから絶対焦げてるなって思ったけど、うまくいってたから結果的に火が強い方が良かった。で、蓋をして、あとは待つだけで、味見をします。これ味見してではでは終了なんでちょっと待ってくださいね。いただきます。こんな感じです。でも絶対美味しいですよね。うん。あ、子供の好きな味ですこれ。もしかしたらマヨネーズ入れてもよかったかも。マヨネーズ入れてみようかなこれ。美味しい。ピピザうまくいきました。前回炭をうまく使えれることが分かったんで、炭火焚き火ピザうまくいきました。ではでは。なんか映りたいみたいで来ました。どうも危ないね。今、取らないつもりだったんですけど、マヨネーズかけたらですね、すごいいい感じになって、ちょっと見せましょうか。ねえ、美味しかったピザ。鼻水が出ようよ。ねえ、しよったと。ほら、すごい。ほら、見て。美味しそうね。ほら。さっきより絶対美味しいこれ。でもこのままだ。おお。危ないよ。気をつけて。このままだと焦げてしまうから、もう持っていきます。ね。座っとってよ。これ焦げる気もこっちに。ねえ、そうだ。前回登録者100人いった時に作った自分で作ったんだってよ。ね、作ったね。お祝いしたね。パパ見て。お祝いしてる動画あるんで見てください。ただ寿司を食べてるだけですけど。
スーパーで買ってきた寿司です。よいしょ。じゃあバイバイしよっかね。ピザ美味しかったよ。バイバイ。バイバイ。座っとってよ。座っとってよ。いい？じゃあ、降りる気満々やね。それでは、笑うと泣けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。